こんにちは、山本石油の山本です。本日はこちら東京ビッグサイトに来ております。第18回 FC エキスポ水素燃料電池展、脱炭素社会を実現するための最新技術が網羅されているということで、出展されている企業にインタビューを行っていきたいと思います。それでは早速行ってみましょう。友井翔海さんは商業ガスの、販売を商社で、新興水素ステーションの運営をされています。水素ステーションの建設施工の方もされている会社になります。ブースの方もお願いします。いや、私も友井翔海の今回設置しているものとしましては、弊社の方で取り組みをさせていただいているものになっております。パネルの方になるのですフードステーションのエンジニアリングであったり建設に関してご説明をさせていただくためのパネルです。フードステーションで定期的に分析をしたりというようなことがありますので、横浜に研究所というものを持っておりまして、いるのご紹介をさせていただきます。こちらに横浜の大きなタンクのようなものが置いてあるんですけれども、車載用タンクというような形で、この中にですね、水素ガスを充填して、小箱にして貯めて運ぶというためのタンクになっています。これは浜井さんのところで売ってる、作ったやつを販売している、販売している、製造自体は韓国にいるという会社さんのもので、製造されたものを日本国内に弊社輸入しまして、国内で販売する際にはちょっと、国内認証が必要になってますので、その認証を弊社が取得しまして、販売するというような形で取ってくれます。同じようにですね、こちらにも車載用のタンク、先ほどのはちょっと大容量を詰めるため、これは FCV であったりとか、そういったものに搭載できるような形のタンクになっています。先ほどのタンクに関してはこういった形で、まあ、これまだ実現はしてないんですけども、トレーラーでしてというような形で1回で多くの水素というようなタンクがこれに考えています。これってもうどっかの車には納入されてます。一生の中に何回にはなってるんですか。まあ、こちらのパネルでございます。燃料小型トラックゴミ収集トラックの方に使われます。じゃあ、トヨタとかに入ってるやつとは違う。トヨタのやつは未来タンク、はい、そうです。これはあれですね。こちらの事業に関しましては、北海道室蘭市で行われています。再生可能エネルギーに関する取り組みで、環境省さんの取り組みを設計させてもらっています。水素給湯工期っていうのは、ね、工期があるんですけど、吸着させて改装するというような実証事業です。こちらちょっと今年度でも受注自体を終了してしまったんですけれども、弊社の取り組みとしては、こちらの輸送用のコンテナ、ここに後ろにですね、吸蔵合金を積んで温浴施設、キランというところの温浴施設でその水素を消費するというような実証。こちらの浪江町にあって、水素中上パイプライン実証。こちらはですね、電柱にのところの上にこうこういった配管を合わせて、この中に水素ガスを通すというような実証です。もともとその水素エネルギーの輸送方法としてパイプラインというのは、昔からあるものなんですけども、コストがどうしてもかかってしまう。であれば、既存の電柱に直接水素配管を合わせて運ぶことができれば、施工コスト等が下がるのではないかっていうメリットを考えた上で、これ立案はですね、ブラザー工業さんの方が立案されまして、水素の供給やこちらの施工実証の工事に関しては弊社と、これから実装されていくと思うものなので、普通のフレーキ管に見えるんですけど、普通のフレーキ管です。あ、そうなんですか。中の水素になってるんですか。だいたいコンマ8メガ以下ですね。そうだ、プロパンガスとか都市ガスよりもちょっと高い、ちょっと高いぐらい、はい、メドと言われる、まあ、実証的な運営者とテプコさんと山梨県さんという水産さんと共同で申請しまして、これからちょっとやっていくような実証になるんですけど、この上は B2G と呼ばれる山梨県の米倉山に水素製造システムになっています。要は太陽光、太陽光で発電した電気を水素化させて、その水素を各利用先へ運ぶという製造して、設備自体も完成しておりまして、運用もこれから進めていくような、焙煎するのは水素ガスを使って焙煎するんですけど、
世界で初めてできた水素を運ぶ部分が3号機そうですっていう授業を2021年からやってると2021年度から5年間実職しておきます。 ありがとうございます。じゃあ水素エネルギーに関わる弊社に活動してるんですけども、まあ、最終的には弊社は産業用ガスの販売商社になりますので、ガスのことであれば、この上紹介と言っているもらえるような、今後もビジネスのシェアを広げていきたいなというふうに考えております。今日はありがとうございました。よろしくお願いします。辰野さんは水素のディスペンサーを作っているメーカーでガソリンスタンドなんかの計量機のメーカーでもあります。では辰野さん、今日のブースの説明よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。辰野の元乃木と申します。よろしくお願いします。こちらにあるのはですね、日本の水素ステーションに設置させていただいているセルフ用のディスペンサーと言われるものになります。簡単に言いますと、まあ、ガソリンスタンドと同じようにここで操作をしてもらって安全教育とか受けていただくんですね。それが終わって初めて充填ができるようになっております。まあ、水素ディスペンサーの中の部品というのはもう外部から購入しているものがほとんどなんですね。なんですけども、自社製のノズル、辰野製ノズルを、まあ、今回開発いたしました。でまだ出たばっかりですね。そうですね、本格的にはまだ本当に国内ではリリースしたばっかりで、これからちょっとお使いいただければと思ってるんですけども、まあ、特徴的なところは水素ステーションで FCV に充填するときっていうのは赤外線でこう車両通信しながら充填してるんですね。なのでここに赤外線の受光部っていうのがついてます。通信ができなくなっても充填はできるんですけども、これが万が一壊れちゃったと、通信ができなくなったって時に、今まではこのノズルを取り外してメーカーさんに送って、メーカーさんでこれを付け替えてこちらに持ってこなければいけないってことがあったんですけども、当社のノズルは自社製の赤外線通信装置も備えてまして、現地で交換できるようになってます。やっぱりノズルを外してまた戻ってくるまで営業できなくなっちゃいますので、ですがこれ現地で交換することによって営業停止する時間を極力まあ短くさせていただく、そういったご協力ができるかなと思っております。はい、こちらの乗用車用のディスペンサーなんですけども、大型トラックとかは、まあ、EV よりも水素の方がまあ優位性があるんじゃないかと思って、車がどんどん大きくなっていく傾向があります。そうなった時に乗用車用のディスペンサーで充填すると満タンにするのに何十分もかかっちゃうんですね。なので、まあ、それに対して我々どういう取り組みをしているかっていうのをちょっとまたご案内します。バスとか今結構充填に時間がかかってますね。そうですね、バスとかたくさんあの水素を入れなきゃいけないという車に対して、従来はノーマルフロー、ミドルフロー、ハイフロー、ノーマルというか今の充填のスピードは1秒間に 60g、 1分だと 3.6 キロというのが一番の最大の流量なんですね。例えばバスとか30キロ入れるとなると10分かかっちゃうんですね。でトラックの場合もっと80キロとか入れるようになりますので、20分以上かかってしまう。まず第1段階としてはミドルフロー、今のミドル 1.5 倍のスピードでこれを2本同時に入れようというディスペンサーの開発を進めております。でそのディスペンサーが実はもう作ってあります。車はまだ走ってないんですけども、はい、こちらをじゃあご案内いたします。こちらなんですけれども、世界初のミドルフロー2ノズルのディスペンサーになります。使い方をまずご説明しますね。まずはこちら1ノズル充填、車側に1箇所しか接続口がない時の充填はこちら1ノズル充填にしまして、まあ、挿して、まあ、充填開始をしますと、まあ、片方しか数字は動きません。その1本充填ですね。特に国内向けのトラックっていうのは、まあ、一度に2本出して早く入れようという動きがあります。同時に2ノズル2つのレセプタクに接続して充填するということができる計量。その際はですね、まずガス三充填っていうスイッチを挿してですね、開始を押すと社長を持っていただいた方も充填してます。私が持ってる方も充填してます。の合計がリアルタイムでこちらに出ます。でそれに対しての合計金額がこれ出るようになります。これがこっち側。そうです、これはこちら側なので、従来のノズルより 1.5倍でかける2本で従来より3倍のスピードで充填できるというのがこちらの。こちら世界初の。いや本当に初めてです。こちらがあの今のステーションのスピードですね。
こちらのノズルちょっと見ていただくとすごく大きいと思うんですけども、こちらは従来のスピードから5倍のスピードで充填できるノズルになります。こちらはまだディスペンサーとしては開発してないんですけども、主に北米ですね、北米の方は別に2本で入れなくて1本で一気に入れるんだろうなというようなスタンスで開発を進めてます。まだ実際に車もないので、実際どういうスペックで充填するか決まってはいないんですけども、大容量充填を見据えてこういったノズルの開発、当然量を測らなければいけないので大容量を測れるというふうに言われて、こういった開発も取り組んでおります。これは今の普通の車にははめられない。はめられません。ただはめられる先はないけれども、はめたら入るものを作りました。そうですね、こういった車が出ることを想定して出てきたくるという車側のものも、これも同時に開発を進めてまして、まあ使えるような車にはこのレセプタクルっていうのを車側にも付けるという形になります。さっき説明していただいたミドルフローのやつは受け口は大丈夫ですか？はい、トヨタさん、日野さんを中心に開発を進めているところで、受け口はですね、実はこう、まあ、ノーマルフロー、ミドルフローというのはほとんど同じなんですよ、サイズ。こちらは共通化しようということを働きかけて動いてます。これは決まってるんですけど、これがまだ決まってないので、まあ、当然同じものを使えた方がいいですよね。例えばミドルフローのディスペンサーしかないところに FCV 業者が来ました。共通化しないと充填できないですね、はい、それ専用のディスペンサーもう1台置くのっていう話になってしまいます。どうもありがとうございます。どうもありがとうございました。世界初のインドも見させていただきます。この青いノズル初めて見た時に一体全体どこのノズルなんだってびっくりした。自社開発ということで本当に今後も頑張ってください。ありがとうございます。多分佐藤さんの方から何か PR したようなことがある。はい、ディスペンサーメーカーではあるんですけども、本日説明させていただいたノズルであったり流量計であったり、それぞれディスペンサーにこの製造の構成機器となるコンポーネントと我々呼んでるんですけど、コンポーネントの開発にも力を入れて、当然このコンポーネントの販売っていうのも見据えて今後は活動していきたいと考えております。こちらどうもありがとうございました。はい、今日はありがとうございました。ロードマップをご紹介しております。水素を充填、私ども石油会社では同時に自販の方も実はこんな